はい、福岡市で唯一の慢性腰痛専門整体院婦科副院長の松尾直樹です。本日もですね、動画をご覧いただき本当にありがとうございます。それでは今日もですね、腰痛を治すためのヒントやアイデアを腰痛で悩んでいらっしゃるあなたにお届けできればと思います。はい、皆さんはですね、卒業シーズンといい、卒業式といえばどんな思い出がありますか？はい、僕は中学校のですね、卒業式が一番印象深いんですけども、まあ、当時ですね、アカペラグループをですね、組んでまして、まあ、長崎出身なので一応長崎カステーラって名前があったような気がするんですけど、まあ、ちょっとダサい名前誰が考えたんでしょうね。はい、まあ、っていうグループがあって、まあ、僕はコーラスっていうのをやってたんですけど、あのね、卒業式の時になんか披露したような覚えがあります。はい、確か It's My Life って曲やったかな、It's my life みたいなやつちょっと声が出なかったけど、なんかそういうやつ、をやった覚えがあったので、ちょっと懐かしいなーっていうふうに思ってます。はい、ってことで本題に入っていこうと思うんですけども、今日はですね、手のしびれの最終回なんですけども、まあここですね、今日はこっち側、この中指よりも親指側のしびれについてお話ができればと思います。はい、で、なぜこの間ですね、あなたにこの話をしているのかっていうと、まあ、おそらく手のしびれだったり痛みがあるって言われた中で、あなたっていうのはですね、もうそのしびれはうまく付き合っていくしかないよっていうふうに言われてたりとか、あるいはですね、理学療法士さんと一緒にトレーニングをしてみたり、あるいは電気だったりとか注射だったりとかいろいろやってみたと思うんですけど、これがなかなか変わらなかったケースっていうのがあると思うんですよね。でもそれっていうのは実際ですね、原因っていうところを見つけてないだけであって、このしびれっていうのは原因っていうのをちゃんと見つけてあげることによって、その症状が改善するケースっていうのは多くあります。はい、じゃあそのですね、手のしびれの原因っていうのが何なのかっていうと、それはですね、じゃん、筋肉ですね。筋肉の周りには当然神経だったりとか血管っていうのがあります。なんですけども、その筋肉っていうのは硬くなってきてしまうと、その周囲にあるですね、神経だったりとか血管っていうのが圧迫されます。そうするとですね、血流がいかなくなって手のしびれだったりとか痛みを感じてしまうケースっていうのがものすごくありますので、うまく付き合っていくしかないよっていうふうに言われたあなたもですね、ぜひ諦めずに一緒にケアをやっていただければと思います。はい、で今日やっていく内容としては、まあ、こっからこっちなんですけど、これが一番ね、厄介というか、原因っていうのがですね、こうたくさんあるなっていうふうに印象が僕の中ではあります。はい、でじゃあまずですね、一般的なここからここの原因としてはどこなのかっていうと、大体この親指ですね、親指のこの辺りが原因でそういう症状が出てる方っていうのが非常に多いなっていう印象がありますので、まあ、ここをですね、まずやっていきます。でここが変わらなかった方はですね、次こっちですね、こっち側、親指側ですね、親指側、ここの筋肉の問題で、ここでやっても変わらない方はですね、まあ、この最初にお話ししたこの辺りですね、この辺りが原因でしびれてることっていうのが多いです。こっちは前回の動画でお伝えしてると思うので、今日はこことここについてお話ができればなと思います。はい、でやり方なんですけど、この親指の筋肉、母指球っていうのがあるので、その母指球をですね、指1、2、3、この3本でですね、ぐーっとぐーっと捉えてあげます。こんな感じでぐーっと捉えてあげる。はい、この時もいつも言ってるように、筋肉をちゃんと捉えるような感じですね。やみくもにガヤってするわけではなくて、筋肉さんどこかなーっていうのを探しながら、なんかこの痛気持ちいい感じがするっていうのがあったら、あ、触れてます。はい、触れてます。で触ることができたらですね、親指を内側に戻す、で外側に戻す、内側に外側に戻す、内側に外側に戻すっていう風にやっていただければと思います。で人差し指とか中指が、しびれてる方っていうのは、これも同じようにですね、伸ばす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 っていう感じでやっていただけると、こんだけでもこの筋肉が緩む感じがありますし、実際にしびれてる方も軽減するケースがあるので、まずこれをやってみてください。でこれでダメだった人は、次ですね、ここをこの腕頭骨筋って言われるんですね、ここにぷくっとしたですね、ここからこういうふう、こうやったらこういうふうに動かした時のここの膨らみですね、この筋肉のせいで、しびれてるケースっていうのがありますので、それに関してはですね、まあ、こういうふうに動かしてみて、この筋肉をまず見つけてください、自分で。はい、僕はここにあります。はい、この動いてるとこね、見えるかな。はい、これをですね、グッとこういう感じで掴んであげます。はい、掴んで骨からなんか剥がしてあげるイメージですね、骨から剥がしてあげるような感じにしてもらって、この状態で伸ばして曲げて
伸ばして曲げて伸ばして曲げて伸ばして曲げてってするんですけど、この時のポイントとしてこう伸ばしていく時は手のひらを下に、曲げてくる時は手のひらを上に、下に、上にってしてあげるとより効果がありますので、ぜひですねこれを5回ぐらい続けていただくっていう形でやっていただければと思います。はい、でもう最後だけお伝えしようかな。これでもダメだった人は、まあ、前回同様ここをですね、ここをグッと捕まえてもらって、これで後ろですね、後ろ回し、後ろ回し、ここのしっかりとギュッとしたのが触れてないと回しても意味がないっていうのがありますので、まあ、神経とかをですねこう触りすぎず、こう痛気持ちいいなってところ、筋肉をしっかり潰してあげてやっていただければと思います。はい、そしたらですね今日はこれで終わるんですけども、まあ、こんな感じで痛みに対するヒントアイデアをお届けしてますので、ぜひチャンネル登録していただいてまた見てください。はい、そしたら今日はこれで終わります。本日もですね動画をご覧いただき本当にありがとうございました。